間違えました。発車します。ご注意ください。
止まります。
ご注意ください。このバスは15番線専門館経由市役所前行きです。ご乗車ありがとうございます。次は高等中学校前。次は高等中学校前です。お降りの方はお知らせください。鹿児島中央駅から営業時で約30分。上村学園前で上村学園は附属幼稚園から初等部、中等部、高等部、そして上村学園。次は中見川。次は中見川です。お降りの際はバスが止まってから席をお立てください。発車します。
ご注意ください。次は天文館。次は天文館です。お降りの方はお知らせください。天文館うなぎの末吉からのお知らせ。話題の大杉うなぎを秘伝のタレと備長炭で焼いた釜焼きは松野先生が末吉が日本一のうなぎ通と絶賛したおいしさ。お食事は天文館うなぎの末吉へ行こう。お店の前にできたうなぎ座も見てね。発車します。ご注意ください。ご注意ください。次は市役所前。次は市役所前終点です。お降りの際はお忘れ物のないようにお確かめください。
ご乗車ありがとうございました。またのご利用をお待ちしております。次、止まります。はい。